ハロー、こんにちは。 T1VSFearX パッチ 14.2 始まりました。T1 は今のところ無双してますね。 LCK1 初戦でジェンジン敗れましたが、そこからもう無双よ。一方 FearX 3勝4敗かな。スケジュールは下位チームとしか当たってない中間チームなんだけど、ここから上位チームと当たっていくっていうハードスケジュール。ミッドのクローザーは元 T1 フェイカーのサブにいたね、イレリアとかヤスオとかメレーのテクニカルチャンプ大好きで、 T1 は本当圧倒的すぎる。うますぎて話にならないね。毎回見てておもろいし、前回なんかね、初戦で敵の攻撃、DK 相手だったっけ、ボコボコだったよな。0キル対7、相手が7キル持って自分たち0キルなのにゴールド勝ってたしな。でカリスタファーストピックからのオリアナ、バルス、フェイカーのオリアナは前回もファッキンキャリーしてたね、ノーデスで毎回敵誘って。バルス連戦強い。去年の世界大会のグマユシのバルスエグかったね。カリスタ・カリスタ・レナータで、今画面に映ってるのはリュウさんじゃないですか、あの有名な負けた方のゼド。ちょっと待って、リュウ VS フェイカーなんだけど。リュウ VS フェイカー熱いねー。フェイカー10年前、いや11年前か、シーズン3の時にゼド対ゼドマッチアップありました。 LCK は昔シーズン3の頃、 BO5 のラストゲーム5試合目は必ずブラインドピックでしたから、あの頃リュウとフェイカーどっちもゼドをピックして、あのフェイカーのゼドのアウトプレイ動画が生まれた。それから11年、リュウはヤンコスと一時期ね H2K とかでヨーロッパでやってたけど、最近は LCK のコーチですか。いやフェイカーさ、引退したらまたねコーチになったりとかして、リュウ VS フェイカーコーチバージョンシーズン2始まったら熱いんだけどね。一足先にリュウがコーチしてる。ピック1見ていきましょう。カリスタからのオリアナ・バルスで、レナータ・カルマ、カルマが結構負け込んでたけど、ショーメーカーがカルマ2試合連続キャリーしてたね、あれ強かった。でエイトロックス、ゼウスのエイトロックス、アムラインも잘잡고レイ자체가워낙オーナーが잘다루기네4전전승입니다。でフェイバウント、ザイラバン、やっぱレナータがレンジに弱いので、フェイはベリルがやってたし、ザイラもベリルやってたよね。エンゲージといえばオーナーのレル、レルバンしないだと、レルオリアナのコンボを T1 好んで使います。それよりもボトムレーン、まあ、でも分かる、グマイシのオーナー渡すのはなんでだと思うかもしれないけど、それ以上に T1 はボトムレーン最近破壊しすぎ、もうボットでゲーム終わる、もう 2v2 強すぎて、もう気づいたらゲーム終わってんだよね。他も超強いけど、でカッサンテとリーセン、最近リーセン人気になってきてるね、ピョシックがキャリーしてからカズもよく使ったりとかしてるし、オーナーは使わんけど。でボトムレーン何を取る、ケリアだったらバルスサポートもいけます。エズリアル来た、背景ケリア様、お今日のグマヨシかっこいいね。さすがに ADC エズリアルでサポートバルスかな。エズリアルアッシュ見たけど、あれはちょっと謎だったな。連戦勝てばいいんだろうけどね、これで連戦勝てなかったら T1、 おっとケリアがエズリアルになったぞ。エズサポートってマジ、
俺ソロ級でエズリアルサポートトロールしか見たことないんだけど。もう道がちょろけがないよ。一旦봐야겠지만일반적이지않잖아요。굉장히강한やだソロ級にエズリアルサポートが湧いてくる。ミスフォーチュンサポートでもきつかったのに、マジっすか。 T1VS フォックス、まさかのエズリアルサポ。エズリアルサポートはちょっと困るよ。これ勝ってしまったら困る。はい、あれやる、賭け、賭けやりますか皆さん。さすがに T1 でもエズリアルサポートやりすぎなんじゃない、そう思いませんか。1分でいきます。何このリーシンのスキン。エズリアルサポート、最近というかこのパッチ 14.2 でめちゃくちゃバフされた。おっと、レナータがめっちゃ前に来る。エズリアルサポート3943日ぶり、最後に使ったのは T1 のプーマンドゥ。 T1 かよ、 SKT かよ。バーサス MVP マタノス、なんで、なにこれ、アニビア。What the fuck。 昨日一昨日もなんかラムスジャングルが10年ぶりに出てきたけど、それ以上に古いエズリアルサポート来た。ガレンもファーストタイムで出たしな。何が起きてるんだ LCK。あとエズリアル VS アニビアってなんだ。アニビアってサポの時代あったんだ。あー、これは素晴らしいギャンク。ケリアがマイブリンクする。レナータがフラッシュしてボディブロックを狙うが、これはウェーブ的にはまあ悪くないけど、いいけど、これよね、ボトムでとんでもねえサポート出るとジャングル早めのボトムギャンクいきますよね。構成的にエズリアル、そしてバルスは連戦を勝つことが大前提ピックで、ミッドカルマ連戦強え、オリアナも連戦強いんだけど、いやー、合わせが完璧だったな、フォックス。リーシンから行かせるんじゃなくて、自分たちで敵捕まえてって。ただ皆さん、この T1 7キル取られてもゴールド勝つチームです。でオーナーフルクリアしてボトム側見るタイミング、でもリーシン2キルか、ジャングル2キル入るの嫌だね。全レーンに影響出してくるから。あ、でもトップほっといたら勝手にゼウスが化け物になってるからな。お互いトップは見ないでしょう。結局ボトムゲー、ミッドは常にカルマがプッシュしてる。いやー、これリーシン強いぞ。次の Q 食らったら飛ぶぞ。しかもレールは足が遅い。プラスレルはバックできてないんでアイテム差がありますよ。これちょっとフォックス強えな。これレナータカリスタ相手、これはマジでまずい。こいつら超強いからね。レナータのレートゲームもえぐいし、いや、この試合面白くなりそう。T1 もうかなりまずいけど、ファーム差はつけてるね。ボトムカリンスターが CS は食えてない。でレルはこのグラブ取るのが早い。ドラゴンに向かうフォックス、
쳐버리나요? 네. 좀 빠른 타이밍이지만 리신이 어쨌든 잘 큰 상태라서. 그렇습니다. 그리고 폭스의 構成은 かなり 초반 중반向けの 構成だね. 맥락도 이어지는 거라 기분 나쁠 시간 같아봐. T1의 構成이 다분 세けど 에즈리아르 서포트이ても. 빠르게 인터넷에 들어갔기 때문에 에즈리아르 서포트 초대 도라켄からの 티아からの 2バック目で 서포 아이템 購入. 전반적으로 모든 라인에서 레나타 뭐 도라린 じゃん. 잠깐만. 레나타 뭐 도라린다. 이마 気づいたけど. 계속 작업 발생이에요. 뭐 서포트 아이템은 민나 가와나이네. 레나타 뭐 이끈다. 사실 결국 많은 팀들이 의식한다는 거 자체가 연구 결과가 레나타 많아 키트이시나. 그런 결과들이 지금 보면 또 오리아나와의 라인전에서도 라인 주도권을 이마 너 서포트 아이템 이츠 갔대 뭐 인데요네. 보여주고 있는 거고요. 아 그렇습니다. 자, 요거 좀 받아 먹고 체력 좀 빠졌습니다만. 자, 페이커. 실제로 미드들이 이미 초대から 서포 아이템을 갖ってる 파이크의 方が 기노 컴플리트 するの 遅れてたしな. 이름 잘 지었어. 진짜 꿀맛 같은. 자, 영향 보충을 합니다. 톱의 폭스, 코노 카산테 파움 시카리 크에てるね. この 매치업で 에이토르의 方が 多く 取ってる 케이스도 あるんだけど. 아까 포니 해설이 말씀하셨지만 피어엑스가 바텀 쪽에서 제가 가산 때문에 파암 크에테 엄청 잘 풀렸다라고 보기는 어려워서 음악을 쏟았더라. 바케모노다요나 에즈리아르토 바르스데 도어에테 가산테 도메른다로. 연탈에 날리는 게 의미가 큰 거니까요. 그렇죠. 뭐 때릴 때 꼭 때리는 게 정말 아픕니다. 그래서 결국 6레벨을 찍은 이후 타이밍에 킬은 負けてるが 골드와 ほぼ イーブン. 보텀의 파암사 스코어 차이가 나는 거지 성장이 밀린 건 아니야. 파워 플레이도 사리마스. 반격의 여지가 있어서 이후 상황은 봐야 됩니다. 와, 너무 카리스타스. 중요했습니다만 경률이 저항하고 있는 피어엑스. 그래서 이제는 정글러들 아래쪽에서 서로 시야 잡아주는 장면도 눈에 띄었고요. 네. 자, 레일은 이제 귀환 준비하고 있고요. 자, 리시는 어떤 모습 보일 것인지 아래쪽 말씀하신 대로 때릴 때 또 때리고 싶습니다. 어떠? 가산테가 시카케르요네. 코노 마치아프. 코노 타이밍. 우마. 제우스 야, 이마 아테나갔다리 오왔테다けど. 우와, 결국 제우스가 솔로킬을 사れるの 마지가요. 오이, 코이츠 다레다요. 제우스와 이만토코로 테키 솔로킬을 시마크ってるけど, 1회も 솔로킬을 사れてないよな. 카라노 킥. 홀리 쉣. 마지가요. 카이 팀은 아이테토 타타카테 스코어가 이 다케노 팀카 토모이키야. 오 야베테 류노 카메라 미세테 호시. 자, 이게 바로 저렇게 원딜끼리만 조합했을 때 바텀 조합의 한계인데 어느 정도 수 있는 거야. 게임 페이커한테 勝てなかった からって. 코치 시대의 류 どんな 顔 してんだ 今. 스피랄 뛰는 게 있을지 직접 봐. 카르마가 어느 정도 버티는 내성은 있어서. 네. 맞습니다. 그래서 이거를 한 방에 잡기가 좀 어려워요. 티완 만두의 에즈리아르 서포트와 1人で 레인이테 2 장글이었다라시. 에, 마지? そんな 게임 아ったんだ. 미테나. 야, この 타이밍이 あるよね, 에토로 아이테. よく 見るもん. 다이타 에토록스가 逃げるんだけど, 제우스의 바이 타타카이니 있다네. 자, 왔다. 타임, 아노 토닉, 포션을 使って 가력업して. 다이타이 아레스 간 사가리 쓴다けど 제우스가 타타카이 니있다나. 맞죠? 아, 스킬은 取られたけど 제우스 파마 갖ってます. 15CS で 1킬分だからね. 리신이 코어 템 뜬 상태에서는 그냥 뭐 두려움. 맞아, 다이쇼브. 쭉쭉쭉 계속해서 자신감 있게 오브젝트 교전을 설계할 것 같습니다. 다다, 코노 타이밍이 怖い. 크래쉬 なくて 푸쉬 してる 상황. 리신 울트와 ありません. 가산테 울트가 서로서로 帰ってくる. 코노 타이밍이 怖いよ. 그리고 리신이 궁이 실쿨. 예. 리신이 궁이 실쿨인데 따라가면서 그냥 잡자. 싸우다 보면 궁이 오고. 아 맞죠. 레일도 달릴 수 있습니다. 레일 뭐 기대와 이르 리신가 킥크 칼때 기타가 레일이 맞고 한 번. 오와 음마. 오 왔다 봐. 음마 있게도 오요 게르 제우스. 데모 미토도 카르마가 사키니 끌어. 이야. 아니 피오엑스 좀 왔대. 폭스 피지컬 高めか. 모래바람 모래폭풍 부는데요. 리신 400. 정석적인
적인 조합인데 그런 정석적인 조합의 강점이 잘 나오고 있는 거죠. 예. 자 미디어도 좀 긁어준다고 하더라도 위쪽에도 지금 연이어 리젠 좀 4킬 먹었습니다. 예, 워낙 개인기 좋은 챔피언들이 좀 많다 보니까 그 과정에서 디왕호 타우스니와 크루시메르니와 리신 났다던가 다가 빠졌다가 또 옆구리로 응용하면서 차고 뭐 이런 것들도 그렇죠. 자 그러면서 또 팀이 먼저 합류를 해준다면 거기서 또 결정타가 나오기도 하고요. 와 POX 오늘 다릅니다. 상대는 T1입니다. 야, 今回は ゴールド 사 ありますよ. 前回 07 だったけど 今回 連戦 良くないね. ミッド も 絡まいて イーブン ファーム してる フェイカ. うわ、 うまい、一瞬 Q 全部 当てるよ. 쉽게 나오는 헤들멘트가 아닙니다. 근데 현 상황은 그렇습니다. PX가 정말 거칠게 밀어붙이고 있거든요. 특히 이런 거 아우 말씀하신 것처럼 탑텀 쪽이라던가 미드에서도 로밍을 애매하게 안 따라갔잖아요. 그런 거. 근데 뭐 2v2에 すごい 타프레터 토레てるね. 고세도리. 그렇죠. 심지어 아트록스도 지금처럼 또 넘어가죠. 그러니까 이런 식으로 뭔가 막 아, 뭐 T1은 타에다라 레이트 게임은 強いっちゃ 強い. 쳐다보면서 반격각을 보고 있는 거거든요. 실제로 5대 1 치고는 돈 차이가 심한 건 아니고. 근데 뭐 폭스 드래곤 시카리 돌れてるんだよな. 미도라 하야쿠 오사에てるから. 여전히 4도라의 타이밍で T1가 스케일 できるか. 아이템 서로가 どうか. 언제나 플러스 요소가 되니까. 엑스텍 드래곤. 超強い ソウル 来る. これ取られたら T1 勝てないよ。リシンの전투력을계속살려야되고뭐상대조합을봐도리신의유통기한이더길어질확률이높은조합이라서요그러니까뭔가좀때릴친구가많잖아요말그대로아맞죠예바텀을갖고리신포탈을놓ってきた그냥밀고들어가죠예워낙잘컸기때문에捕まえに行く그리고えぐすぎ。いやー敵追い返して孤立したやつをカリスタがフラッシュウルトで敵の何サポート連れてってぶっ殺すのえぐいね。うん、までレナータここにいるんだけどカリスタ一人でファーム食わせて帰ってくるところを一人で狙う순진하지않게달려갈것같아요엑스큐트아직까지뒤쪽에지금대기하고있습니다소위세시방향、네、아니면막적대적인수를뒤에서살포하는이거너무뭔가すごい警戒をしてるね아직도있나요めちゃくちゃ警戒してる。レナータ、これ状況的にリーシンが敵を見つけてくれていたので、ここは無理はしません。いやー、おもろい狙いだったな。油断してる相手だったら、ソロ級とかだとね、刺さるんだけど。何か感じ取った T1。てか、リーシンのこのスキン、初めて見るんだが、何これ。瀬戸でああいうスキンあるよな。뭐킬은진작에벌어졌었는데다른용도들도따라가고있습니다 POX 더벌려놓고있습니다거기다가이게본격적으로뭉쳤을때미드카르마를달고있는크산아따라시레전더리스킨난다아직안보여준거잖아요예더여전히더강한아따라시 JS 의세계대회유쇼스킨이作るかな확실히정글쪽에서이런차이를벌린게중요하죠예한1600원차이나고요그리고기본적으로라이더의레벨도유대1000골드초이이후에오너의렐은それ以上の엔게이지를してくれるはず적어도 T1 입장에서도꽤나당황스러울법한게임양상이긴해요우리상대로이정도로과격하게같이게임한팀은없었다아니못따라가고그런데막켈로우면서거칠게딱구멍에걸렸다붕붕날아다니잖아요쟤들이막집어던지고막날아가고말씀처럼막켈오고지금봉삼일입니다구마유씨가オッケー、ボトムはギブするフォックス。さすがに連戦強すぎるエズリアルとバルス。T1 のボトムラインで耐えれないよな、みんな。てかエズリアル AP かい。AP エズリアルは昔ミッドレーンでね、シーズン6とか7とかあったよ。マジで詐欺ジャンプだった。アルティメット一発で7割消えてた。冗談抜きに。풀콤보맞으면좀위험할수있기때문에그냥빠르게써버렸고
ダブリューもね、昔のエドリアンダブリューマジで強かったよね。AP のバージョンは昔のエドリアンダブリューな、敵には当たんねえから。あれで敵に当たったっけ？当たんないよ。当たるか。 AD ビルドだとダメージがカスだから、もう W 打って自分でアーケンシフトして自分でくぐるっていうやり方やってたよ。懐かしい。昔エズリアルがミッドでスマイト持って AP エズリアル暴れすぎたから、 W とアルティメットあんま AP レーションないはずなんだけど、それでも AP なんだね。ホライゾンフォーカス、遠くから敵にスキル当てるとそいつが可視化されてボーナスダメージを与えるようになります。火力が 10% あるのか、味方も自分も。キー차이가많이나는데왜돈차이는안나냐그러니까요예아주단순하게생각해서그냥 CS 와포탑그어떤채굴이라든가이런쪽에서따라가면은실제그게돈차이가더있다는거지てかエズリアル사一応ジャングル스킨持ってるよな。どっかのサブが확실히좀차이낼수있는거같아요。ハルだっけ、サムソンかな。근데서 K 보다중요한지표들은꽤많습니다。맞습니다。단지킬이높으면어떤다른지표가비례해서쫓아가요。おっと、フェイカー。한번加算ってウルト使わないか。サムソンのハルじゃなかったっけ。ゴールドさはあんまないね。でもドラゴンを止めなきゃいけない。 T1 D を止めないと。 3D は渡せないが、エズリアル HP 半分か。いや、視界もないし、レナータ相手いけるのか。いや、でも止めに行きたい。うん、エズリアルのウルトも決まりません。いや、絶対に止めに行く。 T1 レルナエンゲージ、どうなる。いや、キック素晴らしいんだけど、エイトロックス集団戦から出したんだけど、でも裏から行く。それでもセンス、裏から行く。いや、でも大事なのはフォックス、ドラゴン取った。11交換でドラゴン取ったんだけど、すえ。いや、カリスタ相手だからね、取るの苦労するよな、これ。先にドラゴン触られると取られてしまいます。 T1 フォックスってこんな強かった。3勝4敗チームなんだけどな。 LCK 怖えな。なんだろう、他のチームだったらもう終わってるだろっていうレベルだけど、 T1 ならっていう希望があるよな。まあ、これはもう昔からなんだけど。ただエズリアルサポートがどれだけ活躍できるかだよね。ボトムタワー取って CS ユーリーは少し気づいてはいるけど、キル取れてるわけじゃないからな、バルスが。계속해서렐과오리아나의연계같은한방싸움을볼거예요그런거에제대로당하는순간또한방에넘어가도이상하지않은게임구도기때문에 T1 의노림수는 QX 에서의식을해야됩니다아물론입니다자 T1 진짜넥서스깨기전까지절대방심해서는안됩니다자 QX 잘가고있긴합니다만상대는 T1 입니다예헤라르도마데못테르노카미드부터
ここで集まる T1、 ここで狙うぞ T1、 狙ってるぞ。いやーカリスタで即回収、ノーリスクすぎる。いやーこれ狙ったんだけどね、一瞬油断してるだろうってことで。결코쉬운거순조로운건아닙니다이거그러니까보통 T1 의요즘 T1 의서커스가굉장히안정감있다이건서커스가아니다이제는뭐이런얘기도나왔지만오랜만에진짜목숨이오고가는서커스같은느낌이돼버린1분40秒後ドラゴン4ドラ이런뭐킬잔뜩내주고땅볼을운영으로버티는내용들이있었거든요근데이게전체적으로어렵습니다지금은요오래오또페이카게임이편한요소가狙われてる。が無理しませんね。オリアナレルのコンボあるし、エイトロがバックラインに入ってって破壊することもできるし。ポジションが大事だね。あとバルスとエズリアルで事前にポークすることも大事だし、レナータいるから正面から行ったら負けるからね。どうエイトロが裏から取るか。さっきみたいにリシンに蹴られるとエイトロが仕事がなしづらくなるよな。フラッシュは全員帰ってくる、ドラゴンファイトに向けて。ここからよ、ミッドプッシュからの視界コントロール。 T1 が先ほどは視界取られてたけど今回は取れてる。この視界を守りつつエズリアルとバルスでポークをしていきたい。もちろん敵のカルマのスキルは避けないといけない。カルマもとんでもないポーク力。おっとキュリア HP アグレッシブに削っていくね。イグナイトまでつけて、ここでレナータがフラッシュイン。どうなってる集団戦。レルがすげえいいエンゲージを決めた。ケリアがファッキンフリー。わあたファッワンチームファイト。なんやこれ、結局 T1 なのか。俺なんか気づいたら圧倒的なんだけど 5-0 エースなんだけど、What the fuck。 前回もそうだったな、 0-7 で集団戦して 5-0 だったな。まあ相手のレナータが仕掛けてきたよ、びっくりしたわ正直。レナータのウルトが正直全然刺さってないね。でエイトロックスを捕まえたんだけど、リーシェンがエイトロックスを蹴り飛ばしちゃってエイトロがフリーだったし、噛み合わなかったな、レナータのウルトとリーシェンのキック。まあ相手のポーク、 T1 のエズリアル・バルスのポークが強くて HP 削られたら、まあ、手段戦にならないって考えて自分たちから仕掛けたんだけど、うまくそれが噛み合わなかったっすね。射程が短いからな、フォックス側が。だから自分たちから仕掛ける必要があるんだけど、そのエンゲージを。グダイにやらかしたね、T1 がうますぎたね。しかも SR とんでもないポジションでも横からぶん殴ってたな。T1 バロンプラスドラゴンも抑えて、こっからゴールドタワー壊して取りまくってく。ゴールド気づいたら5000ゴールド T1 勝ってるね。7対7なんだけどキルは。
キル数は一緒ですが5000ゴールドさ、プラスレートゲームも T1 の方が強く見えるな。かなり失速するんじゃねえか、リーシン。カルマプラスカリスタ、エトロセカンドでセリルダ行くんだ。いやー、エトロにキルはまずいんだよね。裏から入ってくるやつが強いと終わるよこれ。フォックス결국에는미드바텀쪽에좀못밀어놨던거이런것도좀이게ドラゴンファイトで見せたな。リーシンがエイトロ蹴り飛ばして4対4するみたいな、そういうのが好ましいんだけどね。バロン持ってる T1 とベースレース戦っても勝てねえから逆サイド行くが、失うタワーは多すぎるよ。결국에러에대해서일단교과서적으로세상에서제일중요한1차타워가어디냐모르면미드잖아요근데그미드가세상에서제일중요한다고해서중요하다고해서게임끝날때까지있어야되는건아니에요예아니다른거를그다른거더중요한걸먹으면될거아니에요바론파워플에4300대커3000でもでけえの。フェイカー、コズミックドライブ行くんだ。MS とクールダウン正義。ヴァルス、テルミウス、ワンコアサ ADC。サポートエズリアルも村マナとホライゾンフォーカス。エズリアルも正直バカにならない火力は出ます。レベルも高いし。カリスタとレベル同じ。射程が短いからな、フォックスは。そうね、それをうまく使ってるよね。レナータがエンゲージミスったけど、ミスるように仕向けてたっていうか、結局キャッチしなきゃ引っかからないわけだから。 T1 視界のコントロールさえ取られてなければね。いやー、こうなるわけだから、まあ、レナータが急フラッシュしたんだけど、フォックス、それがしづらい構成よ。キャッチがリーシンのキックぐらいしかねえ。エンゲージがむずい構成相手、射程の差で T1 が攻めてるな。사실용을포기하면서용을많이먹어뒀기때문에다른쪽이득을보는것도방법이지만전이런상황이라면序盤ね連戦で壊してたからなんとかなったけど、視界コントロールで。でももうゴールド取られて、視界を取られてる状態でこうやって視界を取り返すところにハラスしてくるから、視界を取り返すのが難しい。仕掛けられないし、こうなると。6000ゴールド差。まあ、4ドラ取ればチャンスはありますよ。ヘクステックソウルでダメージとスローもつくし。ワンチームファイトで決まる。ここで勝った者がいけるか？カルマがグループしなきゃいけない。カルマが今遠い。カルマがグループする前に捕まえに行く。もうリーシンの SP は7割消えた。カルマの TP 遅。でもカルマが来たけど、カルマの場所が悪い。カルマ裏取りするキャラではねえ。リップ、あー、なぜそこに飛んだ。いやー、正直 T1 きついかなと思ったけど、結局ワンファイト勝ってくんだな。まあ、JDG 相手もそうだったしな。いや、勝ってほしかったけどね、フォックスに初戦。正直最近の T1 最強すぎて、すぐゲーム終わっちゃう、シリーズ終わっちゃうからさ。いやー、 T1 相手序盤勝ってもダメだね。中段戦勝たなきゃ意味がないね。いや、マジで T1 以外この試合勝てるのかよっていうゲームだったわ。
エズリアルサポートウィン。3900日ぶりにエズリアルサポート出てきてウィン。エズリアルサポートやるか。